みちゃん、新しいブラシどうですか？じゃあ綺麗にしようね。ちょっと噛まないでね。匂いする。噛まないでね。噛んでる。ふみちゃん、食べて食べる。2個。ちょっとふみちゃんにかかった。ごめんよ。気持ちいいろみちゃん。